ちは、ハミングバードの春です。今日ご紹介するのは、新しいワークショップで、このツールボックスを作るワークショップをご紹介したいと思います。このようなツールボックスです。これは大工さんが昔から使っている道具箱というようなもので、中にこういう電動ドライバーとノコギリとか金槌とかが入るようになっています。これを作ると皆さんの道具がしまっておけるんです。で、このワークショップをすると、何が学べるかと言いますと、このね、板をノコギリで切って、これ切ることによってこの今この長さですけど、これをもうちょっとサイズちっちゃくしたいなっていう場合はここで切って使うことができるので、ノコギリを切るタイプ、ノコギリで切るタイプ、それとあとはこの釘を打つタイプ、あとは電動ドライバーで電動ドライバーもそうですし、手動でやるドライバーでもそうですけど、ネジを締めたり、この3つの体験がこのワークショップでできます。で、工房に来ていただくと、このように材料を切って用意してありますので、楽しくね、木工の基本というのを学ぶことができます。作業内容については、この後、動画にてご紹介しますので、またご覧ください。